さあ始まりましたデュエプレ魂よっ。はい、この番組はデュエプレを深く愛する者が集まり、熱い魂を持ってデュエプレに関する企画を行う番組です。企画進行は俺フラットとタカラトミーの久保です。よろしくお願いします。お願いします。そして一緒に番組を盛り上げてくださる、笹坊さんと津平さんです。お願いします。お願いします。はい、ということでですね、今回も、前回の配信から引き続きゲストのユハイさんに来てもらってます。はい、よろしくお願いします。お願いします。失恋したことありますかと。僕はあるんですよね。最近もう大好きだった彼女に振られてね、マジで手の振れが止まらない止まらない。こう潮流バジラをね最速で召喚したみたいに、もう手のねもう震えが止まんなくてね、もうトリプルブレイクしてまだ2枚しっかりと墓地に置くんだよね。いでよ邪魔だ。はい、どうも皆さん、ユハバンはユハイチャンネルのハイです。そして、早速今回の企画やっていくんですが、今回の企画、相手よりでかい花火を打ち上げろ、ド派手で期待月。イエーイ、すごいだったんだよね。だったんです。だったんですよ。だったんです。だったんです、うん、俺と久保研究員で、まあ、この企画にしようって決めてたんですけど、あのフェアリーまさかの体調不良により欠席ということで。確かに、はい、あの人もうすいません、元相方が。ね、身の丈に合った仕事を受けてほしいもの。マジで体弱いんだよね。ということで、あの対戦相手が消えたんですよ、急遽。で、まあ、今日あの、今日本当に今日つばいさんを呼んだんで、あの当然つばいさんがあの急にデッキ作れるわけもないということで、今回はユハイさんが作ってくれたデッキを見よう。うん、まあせっかくなんでね、ただ見るだけなのも面白くないということで、ユハイさんがド派手なデッキを作ってもらったということで、そのデッキを我々が見ますと。うん、俺と笹坊スバイランスで、10点満点でそれぞれ評価します。で今回2デッキ作ってくれたんですね。2デッキですね。はい。はい、デッキ作りました。ということは、まあ、30×2 でマックス60点満点。はいはい。40点超えたら、罰ゲームドリンクをフェアリーに飲ませます。なるほどね。はい、フェアリーさんが飲む。店員さんが今度飲みます。今度飲みます。これ次今度の魂で飲む。はい。ああ、なるほど。で、フェアリーはこのことを多分この動画で知ります。逆に40点に満たなかった場合は、ユハイさんに罰ゲームということで。どうですか、ユハイさん。自信のほどは。いや、そうですね。もう急遽あの企画が変わったんで、はい、もう名だたる皆さんにね、ちょっとデッキを見てもらって、めちゃくちゃ荷が重いんですけど、ずっとね自分のチャンネルでも使ってたデッキを持ってきたんで、回ってくれるかなと思います。ありがとうございます。それでは早速見ていきましょう。はい、はい、ということで始まりました。うん、今回コンピューター相手なんですよね。そうです。あの、はい、収録時点ではあの新年発売前なので、まあ、コンピューター対戦ということで。事故ってね。ちなみにこのままだと、はい、あの僕ホワイトボードに1点か、これ大丈夫ですかこれ。ちなみにこれハンドいいです。これハンドいい。ハンドいい。ちなみにこれハンドめちゃくちゃいいです。なんでこれとりあえずね、今回実装されたニコルボーラスを置くんですけど、これマナが優秀なんで、マナ色がだいぶ、ね、はい、はい、なんでとりあえず置いて、ニコルボーラスのマナ色が優秀っていうのは神の時代から分回ってるんだ。そうな、これ分回ってますね。これ分回りなんだ。これ正直分回ってはないじゃない、はい、気になるな、何が起きるんだこれ。これめちゃくちゃ分回ってて、次のドロー次第で世界変わりますね。なるほどね。だいぶ世界は変わってますけど、ここで全て変わるか。すべて変わりますね。これめちゃくちゃいいですね。これもめちゃくちゃいいか。これもいいね。これもめちゃくちゃいいですけどね。本当か。これもめちゃくちゃいい。めちゃくちゃいい。何が起きるんだ。これもめちゃくちゃいい。紙だったらもうそろ終わるけどね、試合。相手分回ってね。大丈夫。相手はめちゃくちゃ分回ったんですね。で、これも、あ、だいぶ。だいぶ良くなくなってきたね。腕が出ますね、これは。コストが全部8ってのはなんかあんのかな、わかんないけど。まあ、重いやつなんか。なんかありそう、わかんないけど、今のところね。まあ、1個しかないけどね。相手マジで分回ってますね、これね。相手うまいですね。本当に端ばっかだ。で、これはまあ一旦、あ、でもこれ次のトップで、はい、あの本当に世界変わるんで、まあまあはい、これ腕出るんで、まあまあ、マス。いかに世界を変えてくれるかってことですね。相手はバロムクエイクさん。はい、マスが。対戦相手強いですね。で、はい、これトップではまあサソリスレイジなんですけど、あれ中なんすね。まあこれもまあ強いですね。これもだいぶ強いカードなんで、とりあえずマナに置いて、はいはいはい。はい、であとは待ちますね、彼の到着を。もう試合終わってるんじゃない、普通。もう今から始まりますね。待ちフェーズですね。あ、なるほど。あ、でもこれ、これ世界変わりますよ。世界が変わるんです、これで。こういうことですか。そう、こういうことですね。あ、これか。あ、だから回ってたんですね。あ、これ分回りですね。はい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 。で、あー、これは、あー、これでも一応、ね、もこれ出んのか。出る出る。あ、出るか。出るよ。じゃあ一旦打ちましょう。何これ。で、これ一旦出して、これ何出そうかな、これね、もう何でもいいまであるんですけど、あ、でもこれドラゴンなんでね、ニコル・ボーラス君が、はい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 、なんで、ジュラシック・ハンマー・ジュダイナを
ここで出していくと。これで殴るんだ。殴る可能、殴ると思いきやまだステイなんですね、これまだステイ、まだマッチなんですね、まだステイなんですよね、これはいはいはい、これ重大な能力って確認して、ひっくり返りますよ、ひっくり返りますね、あ、これ、あ、もうひっくり返るとちょっと話変わってくるんですよね、これね、隠されない感じになりますね、これちょっとコンセプトとは違う勝ち方をもしかしたらまあまあ、俺も次もすごいいい感じに、まずこれサブプランなんで、あ、サブプランなんですね、これ、サブプランなんで、これいけますね、完全に友情コンボですけど、噴水は強いな、これはザルピオ、でシャワー、コンピューターしっかりしてるね、コンピューターも次のターン、ね、なんかこれワンちゃん、あ、何をやってるの、しっかりせえよお前、何をやってるの、これはおかしいね、いやお前これお蔵入りやぞ、これ確定やぞ、いやまだわかんない、何でもさすがにわかんない、さすがにまだわかんない、見せてくれよこれ、でもちょっとね、これ相手確定じゃねえかよ、これ相手確定か、これお蔵入り出てきたね、あ、じゃあこれは、はい、お蔵入り確定したらさ、これはこれはまずお蔵入りです、これはこれしっかりお蔵入りなんで、はい、これだって出ないもんね、ということで、あの、じゃあお蔵入りカップ、お蔵入りなんですか、いや、わかんないですよ、いや、でもまだわかんないですけどね、ほらすごいね、これはもう全然、もうすごい、紹介した、でもこれ逆に、ね、でもこれ参考、ギフト、ギフト、ギフトだったんで、あとこれ、これは踏み倒せないのか、踏み倒せない、踏み倒せないのはまずいね、これね、まずいよね、踏み倒せだいぶまずいですけどね、でも一旦出しておきました、トワリを、どこにいるんだ、あいつは、まあ、あれでしょうね、さすがに、で、これでも殴られたら負けですからね、これこれ殴ってきたら、CPU の IQ が高ければ負けます、これ、おお、あ、大変ありがとうございます、あ、ね、あ、ありがとう、岩さん、どうする、どうする、これは、うん、これはもう一回出してください、正式に、はい、ということで、もう一回やりましょう、やりましょう、はい、何度でも、何度でもやりましょう、ね、これ、はい、はい、ということで、ユハイ魂さんの2戦目、ああ、はい、ということで2戦目ですね、2戦目、気を取り直してね、気を取り直してはい、気を取り直して、もう一回なかったことやりました、あ、でもほら来たね、これは、おー、もうほら、ハンドがいい、めちゃくちゃいいよ、これハンド、ハンドがいいのか、ありえない、今度は緑がない、これは理想、あー、来た、あー、来た、ほら、もうこういうことなんだよね、やっぱ、なるほどね、なんで、あとは、はい、あいつを引くだけだ、あいつね、あいつを引くだけ、あいつを引いて成功させればいい、あいつを引いて成功すればいいだけ、頼む、俺まで怒ったの全然、なんでだよで、ポップがトワリューなんで、まあでも自然マナね、引けてますんで、うん、自然マナ確保、はいはいはい、あと猶予があるんで、まだ2ターンも、ね、確かに確かに猶予が2ターンあるんで、なんだこいつは2マナ増えるよ、2マナ、えあ、それまあ1マナ、あ、めちゃくちゃ強いな、あ、来た、あ、違う、これはなあ、これはニコルボーラスなんだ、こいつね、違うんだよね、ガチロボから出てほしいんですけれども、はいはいはい、当たりが減ってきてる、当たりがだいぶ減ってきます、あんでマスですね、これはもう、あいつ僕にガッドマスターズメタぞ相手、ダークマスターズ間に合っちゃいますよ、いやでも次のトップ、あ、違う、やっぱ通り引けてるんでね、あーダークマスターズありがとう、ああなるほど、はいはい、まあでもこれ6ターン目まで耐えたら、はいはいはい、まあ、ワンショットなんで実質上のなんでドンス埋めてます、あ、違うんだ、はいはいはい、これね、ダークマスターじゃないの、本当にありがとうだ、だって3枚埋めてるんでないで、ダークマスターズをここ殴りされますけど、うん、これ殴ってこない、サソリスレイジ、はいはいはい、何をやってるんだ、これぶん回ってますよ、正直、はい、これ正直理想なんですね、これいや、ふざけんなよ、これ正直クリーザー、これ振りじゃねえか、これ正直理想ムーブなんだ、これで、ライフ、まあ、相手ドローなければ、これでもこれラストターンなんで、相手次クエイクなんで、はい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 、で大丈夫か、これさーターン返ってきた、でもターン返ってきたね、ガチの方1枚しか見えてないの、不穏すぎない、不穏だよな、不穏だよね、1枚でもくれたらもう、ね、すいませんでしょ、そう、1枚でもくれたらもうすいませんでしょ、でも、はい、数もくしてください、はい、数もくしてください、はい、はいはい、ガチャンコガチョブですね、これ、まあ、でも、はい、これでここで見すぎよね、コストが一緒であれば出ますから、多分マジ頼む、ここで見すぎよ、ターン、ターン、怖いやねえ、ふざけんなお前、これは非常にまずい、あれ普通にリサルってやつ、あ、相手が殴ってこないに全掛けしましょう、これは。いや、バカだね、もう一回最初からでも全然大丈夫ですよ、あ、じゃあこれは最初から、最初からで、そうだな、4回目のチャレンジでございます、はい、テイク4ですね、もうね、はい、早くも大丈夫だよ、俺はもう腹くくったよ
いやこれね、本当に回ってほしい、早く。あ、でもほら、これは相当いい。いやもうそれやめろお前、全然決まってからしゃべれよお前。相当いいです。お前それさっきから地獄見てんだから。何回めちゃくちゃ理想なんで申し訳。ほら、あ、これはでもね、そうなんだよね、これこれ、ニコルなんだよ。いいから帰ろよ。キーカードガチの方じゃないんだもん、だって誰だよ、キーカード設定したら誰。あ、面白い。ジャスミンなんで。面白いこれ。結局、相手これクエイクなんで、10ターン目まで猶予があるんですよ。面白いな。おもろいよ。でこの番組にもポンコツ枠が来たか、とうとう。いや、なんで、いやまだ早いですね、そのね。まあ、次引ければいいか。いや、いや次の次まで引ければいいんで。あ、一回見てるわ。ギフトなんでね、やっぱ5コスト軽減なんで、はい、これは、あ、バルガラインが、まあ、次まであるからね。次まで、次のトップで、まあ、最速4ターンなんで、ね、うん、このデッキの理想ムーブは、うん、一回黙ってみてよ。でもシャワーと引けると思う。俺引けないと思う。いや、いや、さすがに引けると思う。さすがに引けるね。これは、いや、なるほどね。いや、やっぱね、ふざけんなお前、これね、邪魔だよ、抜けるこっち来いお前。いや、そう、いや、行きたいよ、もう、うん、いらないよ。だって今、もう完全アウェーなんだから。だって正直お前のこと好きだわ。ありがとう。いや、それチームとしてやりたいわ。てかもう、相手ぶつけたいよね、これ確かに。でもそれ聞けただけで俺、ここに来た甲斐がありますけどね、本当にね。早く成功してね、本当に。ちょっとね、ちょっと見たいですね、そろそろ。いや、見たいな、俺も見たいです。みんな今見たい。もう見たい欲が高まってる。分かってるのに見たいもん、ね。でもまああと2ターン猶予があるんで。何するか分かってるのに見たいもんこれ。いや本当にね、回ったい、回したい。で次引こう。引こう。次でもいいじゃん。次でもいい。もういつでもいいじゃん。10だ。相手2ブーストしてるもん。いやもう10だね。だでもクエイクって確か、あ、そっか、こいつマナ進化なんだな、これな。大君これさ、これさ、でも生放送ってもうこれ地獄絵だったぞこれ。いやこれ本当にね、収録に関してですね、これに関しては。ああ、でもお、これはこれでも関係ないんでね、こう3枚なんで。お、どうだった。むしろ、むしろじゃないですか。あ、でもこれ逆にこれちょっとド派手な動きあるよ、やるか、この手札なら。いやもうこれ、これもうそっから先行するしかない。あ、これ出ますよね、これギフトで。出ます出ます。ライザー出ますよね、もちろん。これライザー何出るの。結構これドラゴンで固まってる。え、これボーラス出ますよ。おー、でこれボーラスが、でも出て何っていう話。出て何って話あるよ。出て加点ポイント、ほら来た、ライザーが来た。これは派手だ。これ、これは派手、これは派手。はい、似てるね。いや頼む、もういい、ロボじゃなくていいよ、もう。俺たち2024年に何見てんの。何これは。いや、これ大丈夫、これは大丈夫。一切関係ない、一切関係ない。おー、クエイク帰ったよ。クエイク帰ったね。ラストターンもいいよ。いやけどニコルボーラスとか。ボーラスはここで来い、ほら来た。おお、これはすごいでしょ。やるやん、これはやる、これはいいね、これはいい、やりますね。いや、お前持ってねえよ、お前これパーンめくんだよ、めくんなよお前これ。いや、これでめくる。あ、逆にね、逆にありがとうになる、これは。で、ライフで、で、これがクエイクじゃなかったらリーサルじゃないよね、相手もリーサルじゃないんで、ブレインストーム。え、全然ブレインストームは全然。これね、でもトップだな、これ本当にトップだ、マスね。え、まあ、勝ってはいるわな。いや、これ待って、これね、本来の勝ち方ではんねえな。あ、でも実質これが理想ムーブになる。え、でもこれで、あ、来た、ほら、これはね、でかい。あ、これリーサル、あ、ないよね、危ない危ない、マジで怖い。これリーサル取られるのだけ怖い。で、これで、はい、皆さんね、はい、ほら、赤く光ってるカードがあると思うんですけども、はい、まあ、これですよ。うん、おお、いや、これでまあ多分ね、見せてくれると思う、こいつは。出せば出そうと思うよ、お前の点数下がっててくれよ。ほらね、おい、出てない、出てない。何をやってんこのカード、ほんとに。だけど盤面で勝ってるって話ね、でもこれはやっぱ盤面で勝ってるんだよね。あら、ほら出た。結局ね、こういうことなんで、これがコンボでしょ、だって、はいはい、デュエルマスターズの、はいはい、で、レッドルで SS つけとく。あ、でもそうだ、レッドル でこれ盤面に下当たりしてもう一回めくれますよ。いや、めくれる、これは。いや、でもで、これでガチロボがスピード高くなるんで。だけどこれ、あれ盤面いける。あ、あ、まあまあ、まあ、革命ゼロトリガーのケア。あ、そうです、これ革命。いや、それは素晴らしい、いいこと。あ、来た、これで、まあ、新カード1枚もないけど、こういうことなんですよ、結局ね。結局こういうこと。大丈夫ですか、皆さん。3体、1体しか決まってますよ。1体しか出ねえもん、まず。いや、難しいな、動画って作るのな。いや、決まってますよ、動画難しいな。決まってるテンション感じゃなかったですけどね、今これ。そうね、みんな結構これ頑張ってんだな、これな、難しいな。そうだ、これは本当にな、テイク、でもほら、ほらほら、盤面にもう表示されないくらいの分回りと派手さ。さて、それでは採点のコーナーです。ユハイさん、どうですか、今の戦いは。ユハイさん的には。いや、もう今100点ですよね、まあ、100点。今は100点と言わざるを得ない。結構さっき皆さん10点満点です、10点満点です、はい、考えてるところに最後の一押しプレゼンしてください。それ、まあ今のまあ見てもらえればね、まあ、おのずと点数は決まってるのかなとね、皆さんお三方の
テイク4でしたっけ。テイク4で、テイク4であの周りですからね、相当早かったですけどね。大丈夫ですか皆さん、本当に無言ですけど大丈夫ですか。いや今ね、喋っていただいて、皆さん厳密な審査をしてるわ。もう決めの時間今一旦終わったわ。あ、なるほど。一人ずつ行きますか。一人ずつ行きますか。じゃあ、そうですね、じゃあ俺から行きますね。はい、じゃあお願いします。まず、基礎点が1のテイク4なのでマイナス3ということで。マイナス 3?、はい、マイナス3で、なんといきなりマイナスから始まってしまいました。この企画、はい、ちょっと台本と違うけどね、これね台本と違うけどね。あ、次僕ですか。はい、あ、もうぼーっとしました。つばいさんにします。最初なんとね、はい、お前正気か。いや、もう10点。なんでなんでなんで、回ってました。フェアリーさんとね、対戦動画撮ってた時、はい、こういうことあった。まあ、いや、そうなんですよ。やらしいな、理解がいいな。でも、なんとしかね、あの面白いものを届けるというこの気概に、気持ちに10点。フェアリーさんの意思をここに今反映しました。次、俺、俺はもうなんかね、これしか思いつかなかった。ふざけんな。ごめん、点数とかじゃなくて。点数とかじゃない。まあこれまあ 0点ということです。0点ということですね。空白にしまって無ということで、ふざけんなって感じですね。その気持ちはまあどのようなところから。何しに来たのっていう。ちゃんと見てました。いや、もう途中からもう見てすらなかったかもしれない、もはや。いや、だから邪魔だ、何抜けろよ。だからあと1回で、はい、だから33点取れば。あと1回で。あ、33点ってさ、どうやって取るの。どうやって取るの。本来といけない時もあるんだから。なるほどね。はい、てか俺提案がちょっとあるわ。提案、はい。願えないもん、こっちに。確かにね。邪魔なんだから、もうなんか、ね、邪魔できねえよ、お前じゃ。いや、俺も思って、ずっとなんで俺が邪魔団側なんだろうかってね、ずっと自問自答してましたけど。願えるもん。確かに、ね、願えるか。俺、はい、ヒーローズだったのかもしれないけど。番組構成班に言ってください。ご検討のほどよろしくお願いします、本当に。一つ目のデッキを見てみますか。まあ、今回使用したデッキが、まあ、ニコルガチロボということで、まあ、見てもらったら分かると思うんですけど、まあ、最速4ターンでこの新カードですね、まあ、目玉カードと今回のディープレクロニクルのニコルボーラスが最速4ターンで出てしまうと。それは強いな。これそうですよ、これ出た時に7枚半ですよ、ね。はい、これ最速4ターン出たら、まあ、ゲームが決まってしまいますよね。決まって、はい、なんで、まあ、実質ロストソウル手札すべて破壊して、まあ、もうこっちが主導権を握るよと。で、まあ、今回8軸なんで、まあ、トワリュとかサソリスレイジとかを採用して、まあ、レッツルとか、まあ、トワリュの能力でガチロボの出た時能力とアタックトリガーも発動して、もう盤面がねとんでもないことになるよというのを、ね、ちょっと紹介したかったんですけども、うん、まあ、できたんじゃないでしょうかね。うん、うん、できたんじゃないかなと、まあ、僕自身思ってますけども。視聴者が持ってることも言ってあげるよ。で、多分今コメント湧いてますけど、ね、違うんだよ。これおめえの紹介じゃねえかって話だよ。あ、なるほどね。ニコルボーラスの今紹介ですけど、ユハイを紹介してんだよ。あ、確かにね。だからこれニコルボーラスでしたかったら、そういうジャックポットでいいもんね。バルガライザーからも出せるよみたいな。あ、そうなんですよね。で、バトライ角からも出ますから。あ、なるほど。サソリスレイジでバトライバーを出して誘拐してますよね。各方面からいろんなドラゴンを踏み倒せるよという。俺たちバルガライザーしか見ないけど。コンセプトだったんですけど。大丈夫、はい、次ある。今回次の捨てよ。ちょっと次で。2個あるんですよ。ということで、続いてあのユハイさんの本命デッキを。本命なんかこれだよ。だから今のあれちょっとたば、そういう人柄を目指すね。そうなんです。だから今のでもうユハイさんってどんな方かっていうか。いや、すごい気に入った。やっぱもう本当に。もう願い邪魔なのももう渡せないわかるよ。本当にありがとうございます。これまあ大本命、まあ、これ自分のチャンネルでも相棒なんですよね、これ自分の、相棒なんで、多分この時点で分かる、はいはいはい、これめちゃくちゃハンドイですから、面白そうだな。これ死ぬほどハンドイです、これなんだ、切り札。あ、なるほどね。おー、あ、でもこれは相当理想ムーブです、これは本当にフリとかじゃなくてガチなやつ。いや、これはね、すごい俺今のところにも心躍ってるわ、すごい。なんかそう、本当にこれはド派手すぎる。これなんで初手に単色埋めたんですか。大丈夫なんですか。影響ない。影響は1ミリもないです。なぜかというと、こいつらは絶対に埋められない。なるほど、はい、こいつらは絶対に埋められない理由がもうそこにあるんで。なるほど、はい、なるほどですね。あ、これやっぱあれ出すんだ。あ、もういや、もう出しちゃいます。これをそういうことか。これ見直したわ。これ引くのね。これいいですね、はい。これ引いてる時点で、しかも進化モードこいつしか入ってないんでこいつを引こいつを頼む。いや、これ惜しい、マジ惜しい。あ、惜しかったですね。水単色でしたけどマジで惜しい。あまりにも惜しい。まだいい、間に合うもんな。まだ間に合う。だってあと、これ2ブーストだから、あと4ターンはあるから、有用的に。でもこれダークマスターズで左上なんで
コスモポリタンが場に、ね、残り続けることをちょっと僕も祈ってます。そうですね、やっぱ彼頑張ってくれるんで、まあ、このターンマスでバウンスされる分には OK だからね。確かにそうですね、うん、おうおう、相手早いな。でもワクワクしてるよ、めちゃくちゃ。おうおう、スカルなんだ。これスカル強いな。あ、でもないのか。何回収した今、マイカ。まあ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 大丈夫です。で、ま、前を向いて、これは、はい、うん、いやこれめちゃくちゃ分岐点なんですよ、これ。あ、分岐点なんですね。あまりにも分岐点で、いやこれ、いや、いないかも。次にミステリー打とうで、あのこれもうあの遅れながらか。いやでもこれ見せてくれよ、一個あって砲丸で、うん、そうだね、あの次の女王をめくるっていう、あ、まあまあそう、うん、なるほどね、選択肢があるんですけど、うん、あれこれミラミスって進化出ますっけ。相手が選ぶんです。進化じゃないか、じゃダメだな。じゃ、砲丸もまだ打てないですね。そうですね、砲丸は次ですね。まあそうなりますか。そうですね、砲丸はでも一応進化は出るんで、一回ちょっと見よう、うん、一回見よう。あ、あでもこれね、いやこれは大丈夫、一番いいじゃん、これ一番。いやでもね、あでも砲丸打てなくて、砲丸は打てなくて一旦頼む、マジで来てくれ。一旦次のターンに行きたいか。来い、いやーなんだあ、でもこれでいいじゃん。おお、いやこれいい、だいぶ相当いい一番いいじゃん、これは。じゃあこれはじゃあ、はい、扉を開く、扉を開けますか、新しい扉を。はいはいはい、何をやってるんだね。あ、ほら次のトップだったね次のトップだったけど開かなかった。おい、ユハイお前も新しい扉が入るか、お前。これいや、これはこれはありがとうございます。ありがとうございました。これは非常にありがとうございます。はい、はい、ということでテイク2へ参りましょう。これは神声だった。でもやりたいことは分かった、ちょっと。やりたいことは分かりましたね。あ、確かにこれはまあハードル高いな。これは、まあ、でも見てみたい、どうなるか。最速3ターン目見てみたいですね。そう。大丈夫か、もう疲れてねえか、お前。大丈夫か。おお、いいぞ。あ、これ。お？うわ、惜しい。いや、全然いいでしょ。これめちゃくちゃ難しいな、マナオケが。おお。これ相当、これ難しいですね。マナオケめちゃくちゃ重要なこのデッキ。難しいですね。はい。なんで一旦ちょっとポジションを置きますか。大丈夫ですか、皆さん。いや、大丈夫ですか。僕もあのポジションを置くのかなと思ってたんで、その難しかった理由を今考えてました。なるほど。なんでコントロールに挑んでるのか分かんない。マジ。いや、もうだから俺の引きを一生信じてるんだろうなっていう。これ配信した方がいけそうだな。これ配信勝ったな、これかなり。でもやっぱり、ね、本番に強い男なんだよ。岩井さん全然あの大丈夫ですよ、もう一回でも。あ、ありがとうございます。これでもう一回これでもう一回なんだ。はい、ということで、はい、ユハイ魂さんのテイク3でございます。テイク3ですね。で、変えたか相手の、うん、しっかりと変えて。ビートですもんね。でもまだガチロボのテイク4を超えてないんで。まあ確かに、確かに、うん、まだこっからかなっていう本番は。うん、まあ、殴ってくるんだったらいいよな。これもカウンターデッキっていうのは1個俺魅力だと思ってるんだよな、うんうんうん、そうですね、トリガーがかなり多めに採用されてるんで。そうだね、だ当たりたくねえもん、このデッキ。これ相手 DNA、 なるほど、だからテクノロジーなんで。5分の4が9台に来ちゃったこれ最速3ターンとは言ってますけど、5ターンでもいいんですよね、最速。うん、おー、ヒミギャルピア、これも新しい新しいカードですね。ツバイランスの動画で見たか、うん、そうですね、ツバイさんがそうなんです。タキンワーマーとね、シャラルピアと。これも新コードですかね、初めて。だからブルッとあれでしょ、指導の強っ。あー、強っ。もうエンドしましょう、うん、おー。え、誰もカードシールド化できないって書いてありませんでした、あれ。え、え、それおっと、え、いいんだよ、これカウンターでしょ。相手はか、いや、いや、シールド化ってあれ、マーシャルもシールド化。マーシャルもシールド化ではあるですね。え、まあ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 、すごい、相手ちゃんとコスモポリタン避けたんですね。あ、ほら、すげえ、すげえじゃん、このデッキ。あ、ほら、おーおーおー、これは強い。マジか、これ行かれてるわ、これ今何ターンですか、だってこれ5ターン、なんだこれ。来ただけど、出た時破壊はないのか。破壊ないですね。で、これ全部スピード高ですよね。一応リーサルです。一応リーサルですね。だけど、まあまあまあ、さっきも言いましたけど、この時はトリガーが多いと、うん、いうことを皆さんに伝えたい。はいはいはい、大きな声で。はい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 、まだトリガーがあります。まあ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 
舐めてな、俺 CPU に舐めてされてるもん。いやこれアンタップするもんだって。そうです。ああそうかそうか、自然がもトリガーがないトリガーが多いって言ってんの意味がわかんないんだけど、本当に大丈夫やばすぎる今のすごくない。さあどんどん行こうか、どんどん行きましょう。今のすごくない、具体だよ、はい、今のすげえだろ、伝説の試合だよ今のやっぱね、サムライはダメだったね。サムライはなんかちょっとメタられてますね。でもマーブリーもダメなんで、やっぱじゃあなんか他のフェニックスとかにしてみます。そうですね、ユニバースを倒して、ユニバース倒そう、本物みたいなのがありますから。そうですね、本当の銀河はどっちだっていう。本当ですね、その通りですわ、うん。さあユハイ魂さんの何回目でしたっけ。4回目、4回目です、4回目です、テイク4です、タイですね、はい。ってことはまあそろそろ、まあそろそろ真髄が見れると思いますよね。まあまあまあ、ではある今デッキのあれ、まあ、さっきも決まったと言って日本決まるんじゃない。おっと、これあと水丸だけです。さっき同じようなこと言ってたこれあと水丸で、これは相手のあとフェニックスなんで、あ来た、完璧だ、完璧か。これはリーチです、先輩ですよ。いやこれは勝ったかもしれない。アイドルでもちょっと遅めだと思うな、設計図で。うわめちゃくちゃ回収してくる。うわアイドルで気になるな。うわ来た、うわお前強いな、熱い、ついにこれは、これ頼むぜ。これ腕出てますね完全に。でコートポイントいきましょう。腕出ましたね。で次、はい、濁ってほしくないんですよねこれ。ああなるほど、そうね、キングシュー。うわあれこれ何、あーめっちゃ、あーすごいな。いや、いいよ、来た、負けんな、お前見せればいいんだよ。行きましょう皆さん、お願いします。テイク4なんですねやっぱ、結局は最速3ターン目の動き、最速3ターンです、これ決まりました、ありがとうございます、はい、で、はい、埋めましょう。これもう何が起きてもテイクしないよ。ちなみにこれ魂かかってるからな、これは魂だ、みんな何が起きてもこれで終わるから、ね、やばすぎる。これ全てかけろ、これ運命が変わるって言ってますんで全てかけろ、ここに。いやまず順番に行こうか、はいはい、で、ポジトロンはミラミスを持ってくれば、はい、ミラミス唱えられるんで。そうだね、こいっか、まあ、キューブ、いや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 、すごいすごいすごい、悪くない、何役、いや違う、逆なんだよな、ほんとになんかワンブースなんで。でポジトロン、ホーガン、まだある、あーこれホーガン、ホーガンいいね、ホーガン強い、ホーガン強い、これで完全不明だったね。おー最速3巻の完全不明が、で、赤スペルで、これおーまだいける、まだいける、まだいける、はいはいはい、おミラミスなんだ、おーいいよ、サンタあれワールドカップ、おーおコンピューターもなぜコスモポリタン選ばなかったのかわかんないですけど、ワールドブラキオが出てきました。いやそうですね、やっぱ忖度してコンピューターがCPU が忖度してくれましたね。コンピューター、今コスモポリタンあったのにワールドブラキオありましたね。なんだ、なんかできたな、友情コンボ、友情コンボ、友情コンボだったか、出てきたけど、でのおこらすごい、ターン飛ぶんで、ね、でもこれ皆さん最速3ターンですからね。確かに3ターン目のファンベイとしては、3ターンにしてはもうとんでもない動きを、何マナ踏み倒したんですかっていう話ですから。確かに11が2体も出てますよ。でワールドブレイクして相手の、はい、まあ、トリガー次第ではあるんですけれど、まあ、進化設計だけなんで、まあまあ、はい、このままね、まあ、ダイレクトアタックですよ、あります、ね、ちゃんとねミラミスも見せて完璧なんだよ。素晴らしい、素晴らしい、いやありがとうございます。それでは皆さん点数の方をお書きください。いやこれはちょっと期待できますけどね。リファイさんどうですか改めて。結構すごいな。いやそうですね、もっとか時間かかるかなって思ったんですけど相当いい周りをしてくれましたね。めちゃくちゃ嬉しいな。もうじゃあもう理想オブ理想の動きを紹介できたと。理想オブ理想の中の理想でしたね。ありがとうございます。今ちなみにこれ何点上限ですか。10点です。10点上限でしょ。10点上限です。岩井君獲得するポイントは7点です。7点で、はい、30点以上、33点あればノーワードにするの。33点あればいい。そうですね、3人で10点が上限なのに33点が必要なんで、あなるほど、ね、数字の壁を超える可能性があるってことなんで、ここの場所で難しいカウンター切らしてくんだよこれ俺本当に、ちなみに俺は大真面目に点数つけた。俺は大真面目に点数つけました。フラットさんからいきますか。いきますか、はい、お願いします。フラットさん、はい、最後のコンボはまあよくできたんで10点だったんですけど、まあ、テイク4ということで、10-4 で6点です。なんで何テイク、これ一発で決めても10点はないってことですか。ああ本当ですね、確かに確かに、テイクワンだとあれだもんね。ああじゃあ7点にしましょう、7点にしましょう。ってことはさっきのももしかして1点上がります。あ確かに、おーおーおーおお、ラウンド1がマイナス2になった俺ってことですね。ってことは8点に上がりました。続いてじゃあツバイランスさんですかね。10点だと思いました、あの本も。あでも、はい、
さらに3キル実質の3キル決めたので、はい、あ確かにちょっとフェアリーさんの気持ちを代表3キル13 13ちょっとなんか話変わってきてるよ。じゃあ20点ってこと？あとは佐藤が何かの間違いで12点出せば、え40点、ね、佐藤さんじゃあお願いします。いきます、はい、僕の点数は100点です最大お前このこれもう100点で分かるか。ユハイこれもう素晴らしい。これはもうね、信じてフェアリーお前覚悟しろお前ふざけんなお前来いよ。いや本当だよフェアリーさん、伸ばせたいだけすぎるフェアリーに。これ台本、これ台本見たんすよ、はい、入りの時間見たんすよ。ユハイチャンネル11時って書いてあったんすよ。あそうよ、僕たち3時とか4時なんすよだからそこの頑張りやっぱだから頑張って適切なんだなって。実質始発で来てますからね。それ気に入りました彼。はい、いや本当にね、それ聞けただけでね、だからちょっとあのコビュートって仲間も来いよっていう、ここだけはちょっとお前のホームだぞっていう。あいやそれはもうありがたい。過去一ちょっと点数がつけるのちょっと難しかったんですけど、はい、デッキについては正直ちょっとこれよく分かんなくなりましたね。まあ素晴らしかったですね。早くまたやってください。ありがとうございます、はい、ということで、はい、トータルの点数は1個目と2個目合計合わせて60点満点だったはずなんですけども、はい、なんと128点だったということで。素晴らしい、はい、いや次回まずフェアリーさんの罰ゲームからディープレイ魂始まりますのでよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。次回もよろしくお願いします。最後にユハイさん2回目のそのデッキの紹介をお願いしてもいいですか。はい、ところでこれが、まあ、先ほど使った最速サンタミラミスということで、うん、まあ、さっき見せましたけど、まあ、コスモポリタンからマーシャルクイーンにつないでって、まあ、今回ウェープレクロニクルで登場したミラクルとミステリーの扉を最速3ターンで踏み倒して完全不明バルドブラッキーを、でこれ見せられなかったんですけど、うん、メタルアベンジャーリベンジっていうカードで、はいはいはい、エビリシュタインっていうカードを踏み倒せるんですよ、はい、でエビリシュタインのこの流回条件がですね、自分のターンの終了時にそのターン中に呪文を3枚以上唱えてたら流回するんですよね。なんでマーシャルでもう3回唱えてるんで流回が確定するんですよね。なるほど。でこの9エンドの確定すると、まあ9エンドに流回すると9エンドになるんですけど、うん、自分の呪文を唱えた時にそれよりコストの小さい呪文を唱えるので、うん、ミラクルとミステリーの扉とかを唱えたらポジトロンとかをまた再度マーシャル唱えたポジトロンをもう一回墓地から唱えられて、また抽選がまたミラミスとかミステリーキューブとか砲丸の抽選ができて、マーシャルからさらに完全不明とか大型クリーチャーを踏み倒せるよっていう、なるほど、このセットだったんですけど、まあ、メタルアベンジャーリベンジ今回ヒットしなかったんですけど、まあ、でも最速3ターンの動きは見せられたんで、はい、それで良かったかなと。すごい、良かったです。良かったです。実際当たりたくないもん、やっぱこういうデッキ。確かに BO1 だと嫌だよ。すごい起こされる気がするから、まあ、いいデッキなんじゃないでしょうか、はい、ということで、終わりの時間が近づいてるわけなんですが、なんかお知らせがあるようで、セリーズのバトルアリーナでも発表があったんですが、うん、今年も8月18日に配信者を決定せよ開催します。で、配信であの解禁された VTR もご覧になっていただいた方もいらっしゃるかと思うんですが、今年はあのここに今日来てくださってるフラットさん、スサボさん、スバイランさんは、まあ、去年引き続きなんですけども、うん、ユハイさんも、はい、ジャマー団として繁盛さんがリーダーでみんなを率いてフラットさんたちに挑んでくるという展開になりますので、お前ヒーローズに入るよ。そんな盛り上がってるのに敵だもんな安心しろ。岩井さ ん、 なんか配信者王についての意気込みとかありますか。今日はジャマー団として一応来たつもりなんですけれども、はい、ヒーローズなのかなとまあ再確認できたなと。やっぱりこの活躍をした自分はヒーローズであると。そうですね、これでちょっとまあ、皆さんは多分見直したんじゃないかなと、ユハイチャンネルを。なんで、まあ、皆さん、まあ、どういう発想だったの本番、ジャマー団なのか、まあ、ヒーローズなのかと。なんかそれは結構面白いんですよ。楽しみにしていただいて。スパイとかの可能性あるのか。そうですね。なるほど。まあ、ありますね。ぜひちょっと楽しみにしていてほしいなと思っております。はい、そしてこのデープレ魂はですね、今後も様々な企画に挑戦していきたいと思います。まあ、引き続きあのコメント欄であのやってほしい企画を募集してますので、ぜひ皆さんどしどしコメントください。次回は9月の末にまた新カードパックで生配信したいなと思っておりますので、見逃さないためにも YouTube チャンネル登録だったり OCX のフォローもお願いします。そして皆さんのおかげでなんとゲープレイ YouTube チャンネル
登録者数5万人を突破しました、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。5万人突破記念キャンペーンをゲームの中で行います。5万パックってこと？行います。ちょっとまだ中身決めてないんですけど行いたいなと思ってるので、はい、多分配信賞決定戦の時とかにはあの詳細松浦さんから発表できると思いますので、そちらも、楽しみにしてください。次は10万人目指して頑張っていきたいと思うので。5万人結構早くいったね。おかげさまで。ありがとうございます。一旦6万目指せますか？そうですね、ちょっとずつちょっとずつ一歩ずついきましょう。はい、またぜひあの登録してないでご覧いただいた方はポチッと登録してくださったら嬉しいです。はい、それでは皆さん、終わりの時間がやってまいりました。またお会いしましょう。さよなら。さよなら。バイバイ。入るかな。